京都舞鶴高3女子殺害事件。2001年11月5日、京都府舞鶴市に住む高校3年生の A さんはこの日、高校から帰宅するはずの時間になっても帰ってこず、そのまま連絡が取れなくなっていました。夜になり、心配した父親が舞鶴警察署に向かいます。話を聞いた警察は当初、A さんを家出人として処理。しかし父親は A さんと家族の関係性に問題はなく、さらに翌年には A さんの就職が決まっており、家出するような理由に心当たりがないことを告げ、翌日には捜索願いが提出されました。ですが警察は同年代の若者の家出人が後を絶たないことを話し、早くとも1ヶ月、通常であれば1年ぐらいの失踪でなければ対応できないことを告げました。そのことから A さんの家族はしばらく A さんからの連絡を待ち、様子を見るのですが、やはり A さんからは連絡が来ず、そしてこちらからの連絡も取れません。そして約10日後の11月17日、ついにこの日、警察は A さん家族の意向を受け、公開捜査に踏み切りました。すると午前8時頃、舞鶴市内を流れる白久川で犬の散歩をしていた女性が川の岸あたりに黒くて大きな布団のようなものが浮いていることに気づき、そして近づいてみると、それが人間であり、すでに死亡していることがわかりました。さらには学校の制服を着ていることを確認。そして検視の結果、この遺体が行方不明となっていた A さんであることが判明。警察は遺体が発見され、その状態から事件性を疑い、A さんの行動について調べました。2001年11月5日、A さんはこの日、通っていた高校に通学したものの、2次元目の授業が終了した10時半ごろ、担任や友人には何も告げず早退していました。そして高校から駅に向かい、電車に乗り西舞鶴駅で下車。その後、待ち合わせをしていた彼氏のバイクで、学園祭を行っていた学校に向かいました。A さんがこの学園祭に参加していたのは間違いなく、中学時代の後輩が目撃しています。17時頃、A さんは学園祭をしていた高校を南に下ったところにある友人の家を訪問しました。しかしその友人が不在だったために移動。友人の帰宅を待っていたのか、友人宅の近くの公園でブランコに乗る A さんと思われる女性を小学生の2人が目撃しています。それから30分後の17時半頃、日没の時刻を過ぎ、暗くなった白久川近くの路上で、JR 東舞鶴駅方面へ一人で歩いていた A さんを、中学時代の同級生が目撃したのを最後に、A さんはその消息を絶っています。翌11月6日、前日の深夜より雨が降り始め、一時的にかなりの降水量となり、遺体発見現場となる白久川が増水。そしてそれから約10日後の11月17日、警察が A さんの公開捜査に踏み切ってから1時間半後、田中町内にある白久川のある橋より上流50メートル付近で A さんが通う高校の制服を着た女性の遺体が発見され、そしてその後に A さんであると特定されることとなります。警察の発表による A さんの発見時の状況はこれらです。A さんの遺体には首や胸などを中心にカッターナイフやハサミのような薄手の刃物で切りつけられたと思われる傷が無数にあり、そのうち首の傷が気道へと到達。 A さんの死因はその血液を吸い込み大量の血液が肺に溜まったことが原因となった窒息死であることが分かりました。また洋服のボタンは取れていたものの、乱暴されたり A さんが犯人から身を守るために抵抗してできた防御創などの痕跡は発見されませんでした。そして A さんの死亡推定時刻が割り出されます。死亡推定時刻は A さんの足取りが途絶えた11月5日の19時から20時頃、最後に目撃されたのが17時半頃なので約1時間半から2時間半後までの間に A さんは亡くなったことになります。また最後に A さんが目撃された場所と遺体が発見された現場は400メートルほどの距離でした。さらにその後の捜索により A さんの所持品と思われる物品が発見されます。遺体発見現場を中心に白久川上流約50メートルから定期券、化粧用コンパクト、弁当用のフォーク、また下流約120メートルの地点では A さんの化粧ポーチが発見されました。しかし事件当時身につけていたはずの手提げカバン、財布や鍵、キーホルダー、学生証、靴、マフラーなどは発見に至っておらず、また血痕や足跡なども見つかっていません。遺体となって発見された A さんですが、捜査当初は他殺、そしてさらに自殺の線でも捜査が進められていました。
しかし翌年には A さんは美容院に就職が決まっており、行方がわからなくなった当日の朝に定期券を購入していたという状況もあり、やはり本件は他殺の線が濃厚と見られました。そして A さんの交友関係をはじめ、 A さんの背景について情報が集まります。A さんは中学時代はソフトボール部に所属し、明るい性格で目立つタイプ。高校では水産経済科で情報処理を学んでいました。そんな A さんには高校1年の時から付き合っていた彼氏がおり、また高校に入ってからは複数のアルバイトを経験するなど、順風満帆な学生生活を送っていました。学校の内外問わず A さんの交友関係は広く、父親はこのことに関し悪く言えば八方美人な感じで付き合っていたような、そんな節があったのではないかと話します。それらから連想されるストーカーや逆恨み、不良グループの犯行などの説が上がっていますが、どれも確たる証拠は見つかっていません。また死因についても不明な点が多く、失踪時の悪天候により犯行現場や凶器の特定ができず、本件がもし他殺だった場合、単独犯なのかまたは複数犯なのかさえもわからない状況が続きます。そしてそのまま何もわからないまま時間だけが過ぎ、実に事件発生から7年後のことです。この地域でまた高校1年生の女子生徒が殺害されるという事件が起きてしまいました。この事件は過去に取り上げさせていただきましたが、実はこの2件の事件、関連性が疑われています。その理由、それは2つの事件の現場が直線で 1,2 キロという距離であり、 A さんは白久川、高校1年の女子生徒は川沿いの雑木林に遺棄され、川もしくは川沿いで遺棄という類似点が挙げられているからです。凶器や殺害方法は違っているのですが、 A さんは首の刺し傷による窒息死、高校1年生の女子生徒の事件は首に弦のようなものが巻きつけられ、バールのようなもので頭部を殴られたことによる失血が原因の失血死となっています。このことからも両者を殺害した犯人が同一人物である可能性も捨てきれない状況となっていました。そしてその中で捜査線上に一人の容疑者が浮上することとなります。中克美容疑者、この人物は2つの事件の近隣に住居があり、1973年当時25歳、滋賀県草津市内で交際女性とそのお兄さんを出刃包丁で刺殺した後、近くの民家で住人を人質に立てこもり、その後逮捕され殺人罪で実刑を受けたほか、窃盗や強姦をたびたび繰り返しており、有名な昭和の未解決事件の一つ、わらび取り主婦殺人事件でも重要参考人となっている要注意人物で、警察からは常にマークされていた人物でした。実はこの高校1年生女子生徒殺害の件では、防犯カメラに犯人と思われる映像が残っており、自転車を押す不審者と一緒に歩く女子生徒の映像、そして女子生徒を後ろから自転車で追いかける不審者の映像が公開されています。この映像の中の不審者、中容疑者と背格好がそっくりで、さらにこの日、中容疑者が現場近くで深夜徘徊していたところが、地域住民により目撃されています。これらの状況から2008年、中容疑者は窃盗などの別件を理由に逮捕され、そして高校1年生女子生徒殺害事件への関与を疑われます。その後行われた裁判では、第1審で無期懲役の実刑判決が出たものの、第2審では防犯カメラの画像が荒く、犯人が中容疑者であると特定できなかったことや、中容疑者の犯行を裏付ける決定的な証拠がないこと、さらには捜査中の面割りの際に中容疑者の顔写真を捜査員が見せてしまったことなどから、意図的な誘導や示唆があったとされ、推定無罪の原則が適用され、なんと逆転無罪が下されることとなります。高校1年女子生徒殺害事件では無罪となった中容疑者、しかしその無罪判決を勝ち取った数ヶ月後の2014年、なんと中容疑者は大阪でホテルのビルオーナーに対し殺人未遂事件を起こして逮捕、懲役16年の実刑判決を受けることとなり、その後服役中に病死しました。容疑者が死亡したため、その真相は闇の中となってしまいましたが、実はこの中容疑者、大阪拘置所に収監されている最中、他の勾留中の男性に対し、高校1年の女子生徒は自分が殺した。凶器のバールを埋めたのは、警察が捜索した場所とは山一つ違う場所やから、探しても絶対わからん、と話していたことが後に判明しています。
果たして高一女子生徒殺害事件の犯人はこの中容疑者なのか、そして A さん殺害についても関与しているのかどうか。2023年現在、本件の犯人は特定できておらず、事件は未解決のままとなっています。少しでも情報が集まり、真相解明に向かうことを願いますとともに、 A さんのご冥福を心よりお祈り申し上げます。それでは今回は以上です。ご視聴いただきありがとうございました。